再去看世界，咱镜头来日本。伫全世界真出名的电动业者，日本的任天堂，今年10月份的时，因要伫京都起一间博物馆，内底要展出因创立甲打135年来真侪出名的产品。这几个人排一列，手内摕着一档发射镭射光的遥控器，标准大荧幕顶头的目标是开关射击。这是任天堂博物馆所安排的体验设施之一。任天堂伫咧这2、3代人的印象内面，就是电玩的代名词。これは任天堂が初めて作った家庭用のビデオゲーム機、テレビゲーム6と15です。ちょうど私が入社した1977年に発売されました。不过，若讲到任天堂这间100年老店的历史，是自一部电视加电脑晶片的时代就开始。創業は今から135年前の1889年です。はじめは花札やカルタの製造が主な事業でした。それ以来任天堂はさまざまな遊びを生む玩具を作るようになり、それらがゲーム&ウォッチやファミコンへとつながってきました。其实任天堂也个做过影印机、囡仔耍的枪，甚至是红耳车，也个各种菜伫咧桌顶耍的游戏。像这台真就是放垒球、发球机的机器，互耍的人甲出来房间甲客厅变做打击练习场。部屋の中にあるいろんなものにボールが当たるといろんなリアクションがあります。左右に打ち分けてみてください。任天堂伫咧明治维新的初期，由这卖京都市起家，并且伫附近地区设有制造工厂。其中这间伫咧京都府宇治市的这栋大楼，经过改造了，这卖将会开幕变做任天堂博物馆。公司新闻，齐嘉玲编译。